少し遅くなったけど、もうちょっと。これだけ終わらせちゃおう。間違えて2つ買ってしまったので、よかったらどうぞ。ありがとうございます。お金。いえいえ、気にしないでください。これは部下への押し付け、いわばパワハラですから。世界一受けたいパワハラ。仕事まだ終わらないんですか？いえ、ちょっとキリがいいところまで頑張ろうかと思いまして。私もお手伝いしましょう。いや、でも先輩に迷惑をかけるわけには。後輩を助けるのも先輩の業務です。それに終わったらパワハラでご飯もおごっちゃいますよ。世界一受けたいパワハラパート2。じゃあよろしくお願いします。はい。思ったよりだいぶ早く終わりましたね。先輩のおかげです。ありがとうございます。この後の飯は俺出しますから。いや、ダメです。私が出します。いや、俺が。私が。ふっくち。まだ夜だと少し寒いですね。さ、お店に急ぎましょう。篠崎さん。来てください。あの袖も通してください。でも私大丈夫。ダメです。最近は下からのパワハラも多いんですよ。肝に銘じておきます。この時間ならまだいろんなお店開いてますね。はい。篠崎さんは寒くないですか？はい、大丈夫です。篠崎さんが貸してくれたジャケット、めちゃくちゃぬくいです。さっきまでご本人が着ていたものなので当たり前ですが、このサイズ感とぬくもりがなんだか全身をキュッとされてるみたいで。ああ。